鮎川いつきを演じられました岩田剛典さんです。皆さん本日はお足元悪い中お集まりいただきありがとうございます。本日はねキャーってねありがとうございますね、はい。この映画はですね本当にこの秋最高に切ない、感動する、恋愛映画になっていると思います。本当にこの作品を見終わった後きっと温かい気持ちになって、自分の身近な方だったりとか、大切な方をより大切にしたいなと、今を一生懸命生きることの大切さだったり何か起きてるのかはい、そんなね、ラブストーリーというだけではなくて、いろんな人生の中で大切なことを教えてくれるような映画に仕上がっていると思いますので、これからね公開に向けてどんどん盛り上げていけたらと思います。今日は楽しんでいってください。ありがとうございます。さあ先ほど岩田さんももう公開直前とおっしゃってくださいましたが、いよいよ間近となりました。今どんな感じですか？はい、いやなんかちょっとドキドキしてますね。やっぱり一緒にね、昨年の6月ぐらいに、暑い時期に撮影した、思い出があるんですけども、本当に撮影現場に行くのが楽しくて仕方ないぐらい現場の雰囲気も良くてですね、そういう現場ってやっぱり毎回毎回ではないと思いますので、本当に自分にとってもすごく大切な経験になりましたし、この作品をねいよいよ、今日から皆さんにも見ていただけるというところで、本当にいろんな楽しみ方ができると思いますし、いろんな、メッセージが、ただラブストーリーというだけではなくていろんなメッセージを感じ取っていただける作品になったと思いますので、ぜひともね皆さん今日ご覧になった後に家に帰ってる友達に言ったりとか、広めていっていただけると嬉しいなと思います。はい、今回はキャストの皆様にですね、もちろんイーガールズの方にもなんですが、今までの人生で泣きそうになるぐらい感動したエピソードをお伺いして、そのエピソードにまつわるパーフェクトワールドならぬパーフェクトワードをお聞きしたいと思います。岩田さんにお伺いしましょう。はい、お願いします。これなんか俺ボケるかどうか迷ったんですけどお？いや人生一番泣ける、はい、泣けた瞬間というふうにねという質問だというふうに伺ってましたので、まあ、いろいろ考えたんですけど、やっぱ、まあ、デビューが決まった時というかね、芸能界に入る前の、オーディションの時期、すごく肉体的にも精神的にも追い込まれてた、そんな時期で初めてですね、今の事務所のヒロさんからオーディション合格の発表があった時っていうのは、今までこう張り詰めてた緊張っていうのがこうほどけるっていうかね、そういう瞬間だったので、いきなり涙がドワーッと出たんですよ。いきなりですよ、その言葉をいただいた瞬間に。なんか経験はなかなかやっぱりこうそうそう経験できないなっていう中で、自分もこう、まあ、大体8年ぐらい前ですかなんですけど、その時の記憶っていうのが未だに鮮明に残ってるぐらい一番強烈な、はい、涙の思い出かなと思いますね。